今回のゲストは日本生命レッド F 所属前田美優選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。つい先日ファイナル終わりまして、はい、チャンピオンになったそうです、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。ずっと見てました試合上で。あ、本当ですか、はい、ありがとうございます。大盛り上がりで、はい、すごい試合でしたね。そうですね。しかしながら全部がもう接戦だったので、ね、本当に、いや本当に最後のファイナルは男子も女子もすごいいい試合で、はい、まあ、1回目のファーストシーズン盛り上がって何よりでしたね、はい、また来週頑張ってください。ありがとうございます。頑張ります。で、最初恒例であのゲストの方に僕お土産をいつも持ってきてるんですよ。待ってました今回優勝されたんでいっぱい持ってきました。うわーしょ、うわー、それめちゃくちゃ欲しかったんですよ。そう、これこれこれ、ありがとうございます。これあの T シャツです。あ、ありがとうございます。で、さっき聞いてた、あのこの前聞いてた、はい、めっちゃフルジップがいいって言ってたんで。あー、嬉しい。わかります。ありがとうございます。これ、これでじゃあ試合の時移動します。これ着て、はい、ジャージを下に着てねこの上にジャージ着なきゃダメだった。ありがとうございます。とですね、あれですよね、恒例の、じゃあ私からも。ちょっと待って、まだあるからちゃんとマグカップですから。ありがとうございます。おお、これ松さんです。3人目です。はい、僕です。あ、嬉しい、ありがとうございます。ちゃんとラケットケース貼ってくださいね、ちゃんと、はい、お願いしますね。はい、じゃあ、いいすか。なんかあるんですか？あるんですか？はい、あります。視聴者の方に何あの、うわ、すごいサインを書かせていただきました。じゃんおお、すげえ、ありがとうございます。ありがとう。松さんになんですけど、え、私なんかもらっちゃっていいですか本当ですか？マリペリカリホームにサインを出していただきました、はい、すごい、ありがとうございます。ちょっと飾らせてもらいますね。ありがとうございますすごい、こうやって見るとちっちゃいですね。すごい。あ、そうですかね。女子選手のユニフォームって見ることないから、うん、ありがとうございます。大切にします。ありがとうございます。いただきました。ちょっとせっかくなんで コーヒーとケーキをいただきながらやっていきましょう。はい、まあ、いろいろとちょっと聞きたいことたくさんあって、視聴者の方からもいろんな質問が来てるんですけど、それはそれでちょっと後でお話しするとしてですね、まあ、最初の前田さんの卓球を始めたきっかけからスタートしていって、いろいろと聞いていきたいなと思うんですけど、順を追っていきます。もう卓球をラケット初めて握ったところから順を追っていくんですよ、いつも、はいはい、なんかこれからまず話したいとかありますか？いや、もう下からでいいですか？下からで、はい、いただきます。すいません。いただきます。その前に、あのファイナル最後、石川選手と試合されたじゃないですか。まあ、今まで何試合やってきたか分かんないですけど、かなり試合やってきて、開幕戦も両国でやって、はい、ファイナルも両国でやったんですか。開幕戦の時となんか雰囲気が違ったとか、あ、一シーズン戦って T リーグすごい盛り上がって終わりそうだなみたいな肌で感じた部分ってありました？そうですね、開幕戦はなんか、まあ、どういう感じになるかわからない感じで、まあ、行って、まあ、自分もあの試合には出てなかったので、はい、まあ、すごい緊張感あるなって、すごいびっくりしたんですけど、あのファイナルはなんか、まあ、大体あのと開幕戦を見てたんで、まあ、雰囲気は分かってで、まあ、木下アビルさんと試合で、まあ、もう本当になんていうんですかね、ガチンコ勝負というか、もう
まあ、優勝争いリーグ1位だったので、これ勝ったら優勝で、なんか、なんていうんだろう、本当に21試合やってきて、リーグ戦、これが最後だと思うと、本当になんか、寂しい気持ちもあるし、なんかすごい、会社の方々にも感謝の気持ちで、感謝の気持ちでいっぱいで、なんか試合できることができたなって思います。集大成みたいな感じ。はい、開幕戦の時ともう明らかに違ったのが応援、やっぱりあの開幕戦の時よりももっとまとまってたというか、うん、両方とも男子も女子も見たんですけど、すごいなって、ああいう風に応援できたら多分もっと観客の人もね、増えていくんだろうなと思ったので、まあ、いいファイナルでしたね。感動しました。久しぶりに卓球戦見て感動しましたということで、ちょっとまやさんの歴史を遡りたいと思うんです。僕、はい、初めてラケット握ったのって何歳ですか？でも握ったのは3歳ぐらいですかね。本格的には5歳からなんですけど、でもあの遊びでとか、まあ、握ってて、父と兄と姉が卓球やってたんですけど、ですごく父が厳しくて、兄と姉にすっごい厳しかった。あ、上2人に厳しかったんですか？はい、ですごく厳しくて、それを見て私は絶対卓球は やらないみたいな3歳ながらも思ってて、で、お父さんが3歳の時に何回もその練習に連れて行かされるんですけど、うん、絶対やりたくないってずっと言ってて、そしたら気づいたら5歳の時に握らされてました。結果やったんだ。結果あのやらされてました。それも上のお二人兄弟見てて、もう純粋に怖かったですか？お父さん怖かったです。すごく怖くて、で休憩とかもほぼないなし、なしでずっとひたすらやってて、無理だってちっちゃい頃。お父さんもずっとやられてたので。そうです、ずっと卓球やって、でその道に入ってしまったわけですね。5歳で。5歳でしょ？5歳で。5歳って幼稚園年長長くらい、小学校入る前ですよね。はい、5歳の時から厳しかったんですか？5歳の頃はそんなに厳しくなくて、いつから厳しくなったんだろう。6歳、でも1年ぐらいやってからもう本当にやばかった。やばかったですね。それいつまで続くんですか？その厳しい、厳しいの中学3年まで。ってことは待って、9年間、はい、厳しい中で、はい、そうです、練習をして。そっか、やっぱ女性の選手で親すごい厳しかったって、あ、女性の方厳しいのかな。僕も親父は怖かったんですけど、うん、女性の場合何が、僕男だったんで、で、まあ、今からほら30年前ぐらいですよ、5歳っていうと。やってなかったんですけど、僕小学4年生からだったんで、その頃は野球もやってたんで、もうどっちもやっぱりもうこう親なんで子供じゃないですか、やっぱりね、いろいろと愛のあることをされたわけですよね。愛のある愛の無知を受けてたんですけど、まあ、そういう時代だったんで、今思えばありがたかったなって思う部分もあれば、毎日本当怖かったなって今でも思いますけど、メニューがきついとか時間がきついとかっていろいろあるじゃないですか。何が一番厳しかったですか？なんか、練習はとりあえず夜中までする、1時とか、小学校の時は1時とか、本当に日付変わるのが普通で。じゃあスタート何時？スタートはあのお父さんが仕事終わってからなんで。あ、じゃあ7時とか8時とか6時とか。6時とか。6時ぐらいから。はい、ずっとひたすらやってて、で、まあ普通に、まあ、愛の愛のある指導を受けたわけですよね。あの愛のある鬼ごっこが始まるんです。できないと。ですごい追いかけられて、めっちゃ逃げるんですけど、最後絶対捕まるんです。捕まったらもう最後なんで、はい、終わりって。そんな感じで、で、お父さん、私いつもお父さんに今日は何時に終わるのっていつも聞くんですけど、練習が、ね、練習が何時終わるのっていつも聞いたら、いや、できるまで言われるんですよ。でもできないからずっとやるんですよ。終わりがなくて。それできるっていうのは、じゃあ今日はドライブできるようになったらやめるとか、そんな技術に関するものは。そうです、そうです。ああ、きつかー。であの本当にあの私こういう取材とかであの聞かれて、あの思い出したら話せるんですけど、
なんかトラウマかなんかわかんないですけど、一人だとあんま思い出せない思い出したくない過去です。それそんなずっとやってたんですね。やってました。じゃあもうその年齢で1日6時間7時間ぐらいは球を打ってたってこと？そうです。土日とかはもう地獄でしたね。地獄1日丸1日朝から晩まで。それでもお父さんすごいっすね。そうなんですよ。私今になって本当に思うんですけど、うん、会社行って、うん、で飲み行きたいとかあるじゃないですか、うん、絶対。でもそれも我慢してずっと私たち兄弟に時間を使ってくれてたって思ったら本当ありがたいことだなって思いました。いやすごいパワーですよ本当に。だって仕事終わって帰ってきて飯食ってもうビール飲んでゆっくりしたいっていうのがまあ普通のね、はい、そう夜中までやってまた仕事行くわけでしょ朝から。そうですそうです。で土日はもうずっとこう子供たちを見て、はい、やっぱね親の力って偉大ですよね。本当にすごいですね。あの時はなんでこんなわからないよね全然ね。本当に厳しくされるんだろうと思ったけど今になっては本当にありがたいですね。じゃあ小5からあ5歳からそんなやってたらもうあんま負けなかったんじゃないですか。そうですね。でも負けたら殺されるぐらいの勢いでやってたんでそれ誰かも言ってた気がするな大家君も言ってます。もう負けたらやばい、負けたらやばいぞっていう。なんか一回その初めて全国大会に小学1年生で出たんですよ、うん、でリーグ戦予選リーグで負けちゃって。1年生の時バンビバンビが、うん、予選リーグで負けちゃって本当に悲惨でしたね。だから来年は絶対勝つぞっていう。初めて試合出たのは初めてどんぐらい後だったんですか？1年経ってからの全国大会ですか？あ、うんと普通にデビュー戦？卓球のデビュー戦全然覚えてないです。もうすぐ出たのかね。じゃあ多分香川県だったんでそんな多分すぐ出れるっていうか。なるほどね。それ9年間やったんだ。本当にすごいね。精神力強くなったね本当に。いつも練習終わって兄弟3人で夜夜な夜な集まってちらちら今日も生きてたみたいな。そんなだったんだ。今日も生きてたよかったねみたいな感じで明日も頑張ろうみたいな感じで3人でもう本当に3人だったからこそ乗り越えられたっていう感じで本当にあれ一人っ子とかで一人だけだったら多分相当やばかった。やばかった、はい、それちなみにオフって何だったんですか？絶対ないです。じゃあ正月も正月も寝たりとか、だから私今でもお雑煮が嫌いで、うん、お雑煮食べたら練習行かなきゃいけないんですよ正月それが毎年もう絶対そうだったんで朝起こされたらあのお雑煮食べてじゃあ練習行こうって感じでお雑煮見るのが好きです。じゃあ365日練習だ。そうです。試合終わって帰ってきてからも練習してた。そうでしょう全国大会優勝しても帰って練習してました。あ、そう。じゃあその9年間の中で褒められたことってありました？父からですか？はい。ないですね。ない。ないです。その中では。はい。なるほどな。じゃあ褒められようと思ってたのが活力になってたっていうのもあります？そうですね。でも、もう褒められないもんだと思ってました。そうですね。なんか自分もそんなになんか優勝してたけどすごいと思わなかったし、なんかなんだろう、なんか父がいつも言ってたのはなんかあの子はこういうことができるのにお前はできないからもっと頑張らなきゃいけないみたいな、いつも言われてて、でなんか本当に自分が優勝してもあなんかすごい運良かったんだなとか。へえ。あ、じゃあある意味お父さんのおかげで、まあ、ずっと謙虚な気持ちを忘れずにプレーをし続けられてきたっていうことはあったのかもしれないですね。そうです。でも代わりになんかすごいネガティブな感じ常に後ろ向きみたいな常にネガティブみたいな感じなんです。大体でも全国大会優勝したりとかさ、まあ、ちっちゃければ小さいほどね、やっぱり多少なりとも天狗になってしまうって半分以上はいると思うので、そこでまたね、壁にぶつ当たって乗り越えてみたいな、また、ね、逆だったんですね。こう常にこう、私、
ねみたいな、大丈夫かなっていう状態のままずっとこう頑張り続けてきたタイプだったんですね。全然わかんなかった。そのには全く見えない。実はネガティブです。実はネガティブ。実はネガティブ。すごい壮絶な幼少期だったんですね。はい、本当に。なるほどね。